こんにちは。今回はですね、昨日ですね、ワインの学校アカデミー・リュバンさんというですね、ところにですね、こう行きましてですね、ちょっと体験レッスンを受けてまいりました。そのですね、こうレポートをさせていただきたいと思います。で、こちらでですね、まあ1時間ぐらいのですね、コースのですね、こう、まあ、実際の授業とですね、それからこう、いろいろこう学校の説明とかとですね、こう受けさせていただいたんですけれどもですね、こう、非常にですね、驚いたのが、そのワインをですね、こう実際にこう飲むことができるっていうですね、こう試飲することができるっていうですね、ことがございましたのでですね、そちらちょっとこう貴重だったかなというふうに思いますね。それ、しかも、お味もですね、こう3種類ございました。で、まあ、3000円とか1万円ぐらいですね、こうする、ワインもあるみたいなんですね。うん。含まれているようですね、大変こうそれはですねこう体験レッスンでですこう味わえてしまうというですね、まあそういうことがございました。で、ソービニオンブランっていうですねこう白ワインとですね、それからですね赤ワインのピノワールとカベルネソービニオンっていうですねものがございました。で、このピノワールとカベルネソービニオンってですねちょっとですねこう色合いが違うんですよね。こうちょっと薄いのと濃いのと、うん、薄い方がこう酸味があってですね。で、濃い方がですね、こうちょっと渋みのある、ものだったんですけどもですね。で、ちょっと驚いたのはですね、その、上唇の裏側にですね、こうちょっと味を通すとですね、その、カベルネソービニオンっていうのは渋みがあるんですけれども、ちょっとこうキューってした感じがするんですよね。締まるというか、そういう感じがありまして、で、そこでもですね、そのワインの種類とかをですね、こう認知することができるみたいな。まあそういうことをこう知りましたですね。うん。またそのですね、こう、味わう、まあ、試飲っていうとですね、こう、ワインを味わうっていうと、こう、まあ、私たちというか、まあ、いっぱい普通に飲むのが好きみたいな方はですね、まあ、味わう、舌で味わうみたいな感じもあるかと思うんですけどもですね、こう、ワインっていうのはですね、こう、斜めにしてですね、グラスをこう、取ってというかですね、細い部分ありますよね。あそこを持ってこう、斜めにしてですね、上から覗くとですね、こう、薄さによってもですね、こう、いろんな種類をですね、こう、見分けることができるみたいな。うん。そこでもこう、薄かったり濃かったり。例えばさっきの赤ワインのですね、ピノワールとカベルネソービニオンっていうのがありましたけどもですね、カベルネソービニオンっていうのはちょっと薄くてですね、こう酸味があって、赤果実みたいなですね、こう匂いがあって、で、カベルネソービニオンってちょっと濃い色のものはですね、上から見るとですね、こう黒みがかかって、下の方がですね、こうちょっと透けて見えないっていう。で、果実の香りがあるっていう。まあ、それぞれこう特徴があるみたいなですね。ものがありまして。で、先ほども今、ちょっと香りの話しましたけれどもですね、この斜めにしてですね、香りを嗅ぎやすいグラスになってるらしいんですね。ワインのグラスというのはですね。それ、まあ、斜めにしてですね、こう香りを嗅いで、またそのことによってですね、そのワインの種類を見分けるというかですね、まあ、そういう部分があるみたいですね。うん。で、ワインっていうと、こう、ブドウをですね、原材料としてこう使ってるわけですよね。ただ、その、いろんな香りがしてくるわけでございます。例えばですね、まあ、レモンとかですね、ライムみたいなちょっと酸っぱい、果物ですね、香りがしたりとかですね。あるいはこう南国系のトロピカルなですね、こうマンゴーとかですね、パパイヤとかですね、パイナップルとかそっち系のですね、ちょっとこう南国系のですね、トロピカル系の、香りがするものまであるみたいですね。で、そこでもまたちょっと緯度というかですね、まあ、暖かい地域で作られたか、あるいはこう、ちょっと涼しい地域で作られたワインかっていうのがわかるみたいなんですね。うん。で、なんか先ほども申し上げましたように、ちょっとこう、南国系の香りがするものは、ちょっと南の方とか、暖かい方で作られて、で、まあちょっと酸っぱい果物、まあ酸っぱい、まあパイナップルも酸っぱいかもしれないですけども、レモンとかライムとか、そういう感じのですね、こう、香りがするワインはですね、ちょっと北の方とかですね、涼しい方でですね、作られたワインだっていうことがこう、わかるみたいなんですね。うん。だからフランスってこう結構あれですよね。まあ、フランスでワインが作られるのがこう有名かなというふうに思うんですけども、その中でもこう涼しい地域のものだったりとかですね、こう南の暖かい地域のものだったりとかですね、ワインもそれぞれありまして、
それもですね、こう香りとかですね、こう見た目だけでもですね、結構分かったりするみたいなんですね。うん。で、まあ、上達された方だとですね、こう8割方そのこう見た目とかですね、こういう香りだけでですね、こうどの辺で作られたワインなのかなっていうのも分かるみたいでして、で、まあ、味わって最後のこう2割というかですね、最後の決めで、詳細まで分かるみたいな。だからその香りと見た目だけをですねこう見て、そこでほとんどが、分かっちゃって、まあ、大体どういうワインかっていうのは、うん、それで、まあ、最後の決めて味わうみたいな、味わってあこれはこの辺の地域のものだよねみたいな、うん、こういう地域で作られているワインだと思うみたいなのがこう判断ができるっていうらしいんですよね。うん。だから普通にこう白ワインとか赤ワインっていう風にですね、こう、まあ、それぐらいの区分でしかですね、こう、私なんかわからないわけですけれどもですね、わからなかったわけですけども、赤ワインでもですね、こう、それぞれこう、色の濃さとかですね、あるいはこう、香りとかですね、によってですね、こう、まあ、どの辺で作られたのかなとかですね、こう、あったかいところで作られたのかな、それとも涼しいところで作られたのかなみたいな、そういうところまで分かってしまうというですね、まあ、そういうのをですね、こう、学びましたですね。うん。で、またこう、白ワインと赤ワインってあるじゃないですか。で、まあ、同じブドウから作られてるのに、白いのとこう、赤いのがあるっていう。で、赤ワインの赤っていうのはまあどっから来たのかっていうとまあ白ブドウと黒ブドウってありますよね。まあブドウにもですね、なんかこうよく巨峰みたいなこう、なんか赤みがかった紫っぽい色の黒ブドウとですね、白い、マスカットみたいなこう白いブドウとありますけれどもですね。その赤ワインっていうのはですね、その黒ブドウのですね、種とかこう皮をですね、原料として、種とか皮も原料として使われてるみたいでございます。で、まあ、ワインっていうと、こう、原料がですね、ブドウだけなんそうですね。うん。原料はブドウだけで作られるっていう、うん。お酒だそうですね。まあ、その赤ワインだとですね、こう、黒ブドウのですね、種とかこう皮もですね、使ってこう、色を出してるみたいなんですね。色とかこう、渋みが出てるみたいな。だからその赤ワインだとですね、さっぱり系というよりはちょっと渋みがあるみたいなんですね。その赤ブドウ、黒ブドウの中にですね、こう入ってこう種なんかも使われてますのでですね、原料にこうタンニンっていうですね、渋みがですね、ありまして、その渋みがですね、こう出してるみたいなんですね。うん。渋みを。だからこう、まあ、白ワインだとさっぱりしてて、こう赤ワインだと渋みがあるみたいな。うん。感じがあるかなと思います。うん、こう黒ぶどうですね、こう丸ごとこう食べるとですね、こうなんかこう渋みがあるような、なんかそんなような感じで確かにこうしますよね。だからその味がですね、こう赤ワインの中には出ているみたいな、うん、らしいですね。うん、でもそのなんか黒ぶどうからはですね、その種とか皮を使わなければこう白ワインもできるらしいんですよ。うん、でも赤ワインも作ることができるみたいな。でも白ワインの場合はですね、先ほど申しましたように、その皮とかこう種のですね、赤みがないですのでですね、その白ワインしか作れないっていう。うん、白ブドウからは白ワインしか作れない。でも、黒ブドウからはですね、白ワインも赤ワインも作れるらしいんですよね。うん、だから意外だなと思いました。うん、あとはそのこうワインをですね、こう作るときにですね、なんかこう樽に入れて貯蔵して作るみたいな作り方もあるみたいですね。それで、なんかワインの香りを変えたときにですね、こう上達された方はですね、そのこうブドウの香りだけじゃなくて、その、なんですか、こう木の匂う香りというかですね、そういうものまでも、認知することができるみたいですね。うん、そのワインっていうのはこうブドウそのものの、ブドウらしい香りだけじゃなくて、こういろいろな、香りをこう感じることができるっていう、うん、それによってこう作られ方だったりとかですね、どのくらい年数がこうまあ、経ってるかというかですね、まあ、どういう種類かっていうのが分かったりするみたいな。あと色ですよね、色、うん、
なんかこうワインっていうとですね、5年ものとか10年ものとか15年ものとかすごい長い期間ですね、かけてですね、保管されて、そうするとこう、まあ、色が変わってくるとか味がか変わってくるとかですね、まあ、そういうのも聞きますけれどもですね、こう色もですねこう変わってくるらしいんですよね。うん、その赤ワインでですね、こう最初紫だったのが、10年経つとこう茶色っぽく色が変わってきて、で15年経つとレンガ色になってきて、20年経つとオレンジ色に変わるみたいなんです。その見た目でもですね、そのワインのですね、こう経った年数みたいなのがこう分かるっていうことだったんですね。だから同じワインでもですね、年数年式があってですね、で色も変わってくるっていう、そういうことをですね、こう教えていただきました。はい。ということでですね、今回、アカデミー・デュバンさんのですね、こう体験レッスンに行ってきたわけなんですけどもですね。で、その、なんか学校というとちょっと堅苦しいイメージもあるかなと思うんですよ。この、まあもちろんあの資格取得のためにとかですね、授業を受けたりとか、こうビジネスライクのためにですね、まあワインを学ばれたいっていう方ももちろんいらっしゃるかと思います。うん、まあもちろんこうワインをですね、関係のですね、こうお仕事をこうされていて、そのまあビジネスライクで、まあ学ばれたいという方もいらっしゃるかもしれないですよね。うん、お仕事のために、うん、まあそういう部分もあるんですけれども、そのちょっとカジュアルなですね、ちょっと飲んで普通にこう楽しみたいって、もうちょっと深く楽しみたいみたいな、普通のまあ楽しみ方の一つとして楽しみたいみたいな方向けのこうコースもあったりとか、講座もあったりとか、こう結構多種多様なですね、講座とかコースがございましてですね、うん、ございますので、だからこう普通にこうカジュアルに楽しみたいっていう方から、こうビジネスライクに、学びたいっていう方までですね、まあいろいろな方のこう需要に応えてらっしゃるのかなというふうな感じがしました。ということですね、もしご興味がありましたら、ある方はですね、この下にですね、概要欄に、このアカデミーデュバンさんのですね、URL をこう記載しておきますのでですね、そちらの方からですね、ご覧いただければと思います。ということで、まあ、今2020年6月現在なんですけども、あの体験授業とかこうされてらっしゃいますのでですね、そちらの方もご興味のある方参加されてもいいかもしれないですね。で、こちらのアカデミーデュバンさんのですね、場所なんですけれども、東京ですと青山と銀座と新宿に、ございます、校舎が。そしてですね、また別の地域ですとですね、都道府県ですとですね、愛知県のですね、名古屋の栄校とですね、それから大阪のですね、梅田に、ございます。ですので、ご興味のある方はですね、ご覧いただければと思います。こちらの動画は以上です。失礼します。